どうも、こうさかちゃんです。今日はリクエストいただいたことをしていきたいと思います。30分間小よりをし続けたら何回くしゃみは出るのか、やっていきたいと思います。多分自分めちゃくちゃ出る方やと思うんで、目標は100回。じゃあ今から30分間やっていきます。今9時半なんで10時までやっていきたいと思います。では、スタート。あれ思ったよりでやんぞ。ちょっと帰る。これ30分これ30分かきつい。これ小よりいっぱいいるな。鼻水でさ濡れてくるで。今泣いた。こんな出る人おる？あかん、小よりなくなった。ちょっと新しく作らなきゃ。なんか、ちょっと待って、今何発したまだな、5分も経ってないよ。4分半ぐらい。ちなみに鼻セレブ無駄にいいやつで小よりっていうもうねやん。もう涙で前が見えんねえけど。ということで、最初の10分間は連発で出たけど、残りの20分間は1回も出ませんでした。でも、くしゃみの数数えてなかったんで、編集しながら数えていきたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。